やー、これ帰りも怖えぞ。健康終焉の地。草だなこれ。いや出た来た。ちょっと魚をさばく間に座椅子兼寝る時のマットになるってやつで、そういうのが欲しくてね。ただのマットだと座る場所がないんよ。中でくつろげるような、中に座椅子みたいのが欲しかったのと、あとこれ常設にすることでいちいち起きた時にさ、マットを畳んで上に入れるとかいう手間がなくなるのもいい。椅子にすればもうその状態でリビングになるし。あ、これ椅子モードね。あ、これいいわ。よし、これでいこう。あ、いいじゃんいいじゃん。ただ起こすだけで、起こしきってから寝かせるんだ。あ、いいいいいいよねいいよね。いい、これ理想。横に2つ並べられそうやったね。並べられる。測ったんだけど、これ幅が60センチで、エブリィの幅120センチ以上あったから。じゃあ待ってくれとるし。つるちゃんごめん。これでいこう。これなんか楽天で買った。でかい結構タンスの源。これもタンスの源のベッド。あってか。で、ケージタンスのケージもタンスの源。ああ、いいね。寝るモードにすると後ろまでぴったり。良さそうじゃん。エアマットより寝心地いい。厚さが単純に厚いからね。これ8センチだっけ。うん、最高だねこれ。うん、理想中の理想だわ。反省点であったコンセントをここに設置したのと、スピーカーも積んだんでまったり楽しめます。これでなんか謎のちっちゃい枕もついてた。ちょっとテンピュールはこれ、テンピュールもでもちっちゃいよ十分。これにしよう。使ってみる。うん、これ昨日釣った稲田さんをちょっと処理して旅の食料に持っていきます。ルル行ってきます。ルルちゃん。渋滞。今8時11分で藤枝に来ました。
信。皆さんこんにちは。今日も対談の時間です。滋賀県の土山サービスエリアが左。最悪ガソリンだけ入れてバイバイだな。千葉からここまで来て平均燃費が 15.7 になった。家を出た時は 14.8 ぐらいだったんだけど、桂川。ここもトラックだらけやん。向こう側ならちょっと空いてるな。トラックの音うるさいけど耳から寝る気がする。真空なんか特に給水タンクから漏れたりとかはなさそうなんで。あれブラシがねえじゃん。ブラシ買わないと。あ、耳栓があった。どっかのフェリーで買った耳栓が。ブラシは買えなさそう。耳栓があったのは嬉しいな。5時目覚まし。疲れた。00か。落下点にはカーティス・ジョーンズ。おお、すごい。リアス。要はダブルボランチ2センターバックの間を通すようなスルーパス。うまっ。スミアスの動き出しコントロール。いや、いい試合だった。そろそろ行きましょう。7時4分。この座椅子最高だわ。マジでこれ買ってよかった。案件じゃないんですけど、これもう最高。もう人をダメにする座椅子。フラットにした時の寝心地も抜群。やっぱここのね、くぼみ全く気にならなかった。天井収納最高。超楽。サーフボードの上も結構なんか棚みたい。棚として使えちゃってる。歯ブラシ売ってたら買おう。
しゃー、九州目指すぞ。意外と昨日進んだから今日中につける気がする。ここから平戸まで9時間52分か。待って、今8時でしょ。ドストレートで行っても着くのは6時か。明るいうちには間違いなくつけない。となると磯の下見とかもできねえからな。行ったことある磯だからあれだけど、でもちょっと怖いんだよ。なんで高速で頑張ってるかっていうと、実は 1,2 週間前ぐらいにフェリーで五島に行く予定でフェリー予約してたんだけど、台風が来ちゃってその日程は諦めたんですけど、フェリーのキャンセル料15,000 13,000円ぐらい払っちゃって、それでもう一回フェリーはちょっとねえなって思って、フェリーだとこの軽だと37,000円で行けるんですけど、陸路で計算したら燃料と高速代合わせて3万円弱ぐらいで行けるんで、ちょっとでも節約しようかなってのと、昨日の夜の便のフェリーがいっぱいになっちゃってたから陸路にしました。帰りはフェリーだな。相当きついよ。千葉九州の陸路は相当きついわこれ。80キロキープでマックス80キロって感じ。この車80キロ以上出すと極端に燃費落ちてくるから、この長距離移動だと燃費はかなり重要だから、最大限のエコ運転を意識してます。新名神左って出てるけど、ナビは右で案内してるから、なんかオープンしたてみたいなお店でオープン割引みたいのでちょっと安くなって、一杯おかわり無料ってのも良かったです。どこにいるんだ今。岡山だ。瀬戸大橋の手前らへんなんで四国が近いんだ。こっからあと8時間ドライブ。調べてみたら九州入ったところのちょっと読み方わかんないけど、吉市パーキングエリアにシャワーがあるんで、そこで今日はシャワーを浴びて平戸を目指します。今から行ったらちょうど4時半ぐらいかな。めっちゃきついわ。フェリーにすりゃよかった。着いた時点でめっちゃ疲れてるから、今日多分爆睡して明日朝絶対起きれないわ。すでにしんどいわ。そのドーナツです。山口をひたすら行って、で下関から九州、関門海峡、はい九州、福岡県、福岡に入った。4時41分。吉市じゃねえや、岸って読むんだ。シャワー施設あった。ついに九州に入りました。こっからまた長いんだけど、九州の反対側に行かないといけないから。燃費は 16.1 キロ、33,298 キロ。まあ多分1000キロぐらいは走ったんだろうな。一回着た服をどこにどうしまうかが結構課題だな。10分300円。
あと3時間半だけど、行月島ってところに目指してんだけど、そこまで行けたら行くし、平戸入ったあたりで寝てもいいし。福岡都市高速、久しぶりの料金所。料金は13020円です。13020円。平戸大橋、こっからまだ40分かかんだ。道の駅があるんだ。すげえ斜めだな。ここで寝たいけどめっちゃ斜めなんだよね。向こうにすげえ傾いてるからさ、やりづらいな、ここな。乾きやすい服をいっぱい持ってきてるんで、乾燥機にかけなくても車内にちょっとかけとくだけですぐ乾くのがいい。これ全部ワークマン。サントリーセブンイレブンビール、お疲れ様です。あ、うまいこれ。疲れた。釣りしに来たんだけど、まだ全然釣りモードじゃねえから、とりあえず飲んで寝て。どうしよっかな。とりあえず今日から1週間ぐらいこの平戸とか九州の北部で釣りをしようと思っていて、まず釣りたいのがヒラマサで、あとこの行月島ってでっかいシイラが堤防で釣れるらしいんで、堤防も行ってみたいし、あと前海子と2人で行った安土大島っていうすごい安いフェリーで行ける島があるんで、タイミングと天気が合えば安土大島も行ってみたいな。で、もし全然釣れなかったりしたら、渡船とかも使ってみようかな。磯からヒラマサを釣る道具は一通り持ってきてて、あとこの辺をサップ釣りの道具も持ってきてます。1.2 馬力の船外機後ろ積んでます。で、上にサップ関係のものを箱に入れて、これと同じ大きさの箱に入れて上に積んでます。あとは、この車内は基本的には車中泊関連の道具しか積んでないです。これはキッチン周り、料理関係。この中は保存の効く食材。で、炊飯器と鍋。で、これ前作ったシンクで、これ冷蔵庫。一番奥は20リットルのタンクに水いっぱい溜めて持ってきてます。この中にも清水タンクに4リットルと2リットルで合計6リットル積んでます。300ワットアワーの可愛いポタネンとタニタの温度計。もう10時半だ。これいいわ。最高。なんこれ。タンスの源さんのこれ最高すぎんだけど。タンスの源の。直木マンションを垂れ流しにしてたら、気づいたらついてた感じ。今日は。音声だけで楽しめるのがすごい。疲れた。フェリーにすればよかった。1300キロ運転した感想はね、修行だな。修行に近い感覚だ。今日とかも朝から今までひたすら運転してたから。運転してるだけなのに腹はすげえ減るから、めっちゃ食う量は食うんだよね。多分ね、カロリーそんな消費してないはずだからめっちゃ太りそうだな、この生活してたら。意識的に運動しないとこれやばい。初めてだわ。こんな運転したの。ただ、全体的には疲れてるけど、体のどこか痛くなったとかはなくて、エブリちゃんにね、元からついてるクッション、なんかケツの下と腰のところと背中になんかクッションがあって、前の持ち主の友達が入れてくれてんだけど、多分そのおかげであんま腰も痛くないし、体は大丈夫。疲労はすごいんだけどね。運転の疲労はね。
時半か。パンツ乾いた。グラノーラが優秀すぎてやばいんですよね。牛乳も同時に飲めちゃうっていうのがね。軽バン車中朝食はもうグラノーラに限るな。もうちょっとこれ水の勢いを弱めた方が、弱い方がいいんだけど。ホースを一回抜いとかないと、このホースの中に水がずっと入りっぱなしになるんで、水抜きをしておきます。ちょっと編集するか。時間も微妙だし。今週のメインチャンネルの動画を作って、そっから釣りに専念しようかな。達夫と海子っていうメインチャンネルをやってるんですけど、海子と半々ずつ、2回おきとか1回おきとかに交代交代で動画を分担をしてるんですけど、今週は俺の担当なんで、最高の仕事環境だな、これ。神社かな、これ。爆鳥祈願でもしとくか。なるほど。一級ポイントっぽいな、ここは。今日は風が思いっきり入って、やりづらそうだな。なんか売ってるかな。8日北村回転焼き。怖っここ降りていくんだよな。
瞳釣り人は2人ぐらいいるね。さっきの産直で買った飯。何もしてないのに腹だけは減るのすごいな。ちょっとお伺いしたいんですが、シャワーだけお借りすることって可能なんですか？ちょっと今日から1週間ぐらい可能性があるんですけど。はい。何時までですか？はい、ありがとうございます。失礼します。これ波の音がさらに怖さ増幅させてるよ。これはやばいでしょう。ロープを信用しすぎないようにしていかないと。怖っ。こんなんだったっけ？いやー、これ帰りも怖えぞ。こんにちは。来た。結局1個こっち側が空いたんで、さらに奥まで移動してきた。今12時20分ぐらいで、満潮手前で、これから下げ始めるから、そんな心配しなくてもいいから。ツインパワー SW14000 番、バリバスのアバになんとか SMP フィラマサチューン6号はやばいよね。めっちゃ風強いから微能だね。大ペンやったら飛び出しそうだわ。もっと追い風だと思ったんだけどな、ウィンディー的には。シェー、めっちゃ水かぶった。ダメだわ。一旦戻ろう。K だったら入れそうだけど無理か。マジっすかこれ。お、見つけたかもしれん生き方。あいって峠、帰り迷いそうだね。結局たどり着けなかった。磯の行き方が分かんない。そしてなんか足に種つきまくった。こっからも行けそうなんだよ。もしこっから行けたらこっちの方が楽そう。うわ、さっきに比べたら天国みたいに歩きやすい。見えてきたわ。そこだ。誰もいねえ。シェー、海だー。よし、こっから歩いてけんだな。軍手忘れちった。
よっしゃー。これ大ペン投げれそうだな、ここなら。あー、めっちゃ穏やか、最高。じゃあ釣りしよう。釣りしに来たんだからね。ヒラマサ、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 カモン。あー、やりやすい。ラピード。あー、眩しい。何も見えん。ボイルなし、ベイトの気配なし。じゃあそんなに深くないな。20メートルぐらいかな。わあ、追い風最高。これで釣れたらもっと最高。なんかボイルとかねえかな。魚の存在を確認したい。あの辺の白波はなんか根でもあんのかな、あの辺に。あー、めっちゃこんなちっかいベイトがいる。シラスみたいな。産直で買ったこのみかんめっちゃうまい。6個ぐらい入って250円だったんだけど、皮がパツパツになってて酸味のあるのが好みです。あそこで鳥がホバリングしてる。遠いな。明らかにあそこに鳥集まってる。今4時半ぐらい。5時になったら戻ろうかな。絶賛下げ真っ最中。鳥さん消えました。うわ、やばいやばいやばい。今そこでスーパーボイルあった。マジ？でかくなかった？今でかかったよね。でかかったよね今ね。そこでマジ？そう。強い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 。おー、食ったー。おっしゃ、スーパーボイルすれてる。あ、潜られた。潜られた。おー、ちょよし、おっしゃーお、リーダー来た。これマッサじゃね。うわー、ちょっと待って、やばい、チンコいて、チンコ、あー、待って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 。おー、絶対マッサだこれ。おおおお、どうやってあげよう。おっしゃ、マジか。よし、ちゃんとかかって。ああ、ちょこいつ、これ多分大丈夫だと思う。多分大丈夫。そっからあげよう。おっしゃ。
重っ。やった。マジか。うわ、でけえ。ちょっと待って。これ長さそうでもねえけどぶっといぞこいつ。マジか。長さもでかい。もしかして。でかっ。ちょ待って。でけえ。何こいつ。マジ。よっしゃ。おっしゃ。やった来たもう今日諦めかけてたんだけど、10キロはないと思うけど、相当これ前釣ったやつより全然対抗がある。こいつやば。サイズはサイズ何これ、89持った90センチ90センチでいっか。やーば釣れちゃった。最後のツッコミがすごかった。ありがとう。食べよう。重っ。これ何キロある。おお、めちゃくちゃ重い。これ持って帰るのちょっとやばいかも。いや、なんか言わなかったんだけど、ここに向かう車の途中でめっちゃ擦れてるわ。寝ずれしまくってた。青い鳥をね見たんすよ。これ幸せの青い鳥じゃんって思ったんだけど、まさかこんな怒るとはね思わなかったわね。どうせただの鳥だろうって思って言わないようにしてたんだけど、内心ちょっと興奮してて、そしたらこれですよ。あれなんかテンパりすぎて、ハサミどこ。やばいやばい。日が暮れるっつうの。ポケットに入ってた。血抜きだけして、これさばくのどうしよっかな。重っ10キロはないと思うけど8キロぐらいあるんじゃないかな。めちゃくちゃ重い。洗ってあげないと。こいつでかいわ。対抗がすげえ。これだから釣りはやめられねえな。よいしょ。そう、なんか青い鳥のことなんだけど、もう車走ってたら急に目の前青い鳥が俺の前と飛び始めて、こっちだよみたいな感じでずーっと飛んでって、ちょっとそのまま左に行っちゃったんだけど、それでねちょっとおってね思ったんすよ。だから何って話ですけど、でかっでっけ。初日でこれか。いや重い。長さそうでもねえとか言ったけど、対抗がありすぎて長さがそうでもなく見えちゃったんだよ。だってこいつをどうするかだよね。あれ釣れた時用の袋なかったっけ。ゴミ袋を敷いて、マジで釣れた時のこと何も考えてなかった30分弱のところに無料のデイキャンプ場ってのがあるんで、そこに行ってこのヒラマサを処理して、そこの近くに確か日帰りで入れた温泉宿があるんで、入れればそこで、その後のことはその後考える。とりあえずこのヒラマサくんをさばかないと美味しくいただけないんで、それを最優先にしていこう。なんかヤマトの営業所とナフコがあったから、そのまま家に送っちゃおうかなとか思っちゃって、
ナフコさん、こんな巨大なのしかないの。長いのないの？長いの。これ多分持ってくんの忘れてるからこれを買おう。結局ブリ箱がねえからさばいて、なんとかしよう。こんなところにデイキャンプ場があるのか。炊事場を使わせてください。炊事場を。お、トイレがあって、ホームセンターではかりを買おうとしたんだけど、売ってるやつがなんか1万円とかの、しかもでかいやつしかなくって、重さが測れないのが残念。きたー、炊事と、水使える。お照明を、これとこっちから入れた。ああ、水ありがたい。水が出るのはありがたい。さて、鱗をおー、これはね、内臓脂肪でしょこれ。マジでこのハサミ持ってきてよかった。袋の中は空、あ、なんか入ってる。キビナゴだ。胃の中はキビナゴだった。よくあんなでかいルアー食ってきたな。よし、全部完璧にさばきました。めっちゃ時間かかった。多分1時間ぐらいかかったな、トータルで。ここも元通りに掃除して去ります。ありがとうございました。一旦冷蔵庫にぶち込むか。全部今冷蔵庫が卵入るかな。ロイズはゴミはゴミ一旦ここ。ああ、釣り具も洗わないといけないのか。リーダー巻き直さないとな、これ。この噛みついたままなのウケる。1日に2回も竿を洗うなんてなかなかない。あー疲れた。長いな今日は一日が。なんて日だ。ほんまになんて日だから。日帰り入浴ってまだできんのかな、その温泉。風呂問題だよね。佐世保まで行けば快活クラブがあるんだ。1時間か。8時だからな。もう今日は風呂は諦めて、また行きつき島に戻ってビール買って飯食って寝る。ビールゲット。今日は誰も貸し切りやん今日は。いやー疲れたけど疲れてねえなこれ。全然疲れてないわ。散乱した食料を保存食こんないっぱい持ってた。こん中こんなんシンクないとできないかな。ガスを使います。
ざる欲しいな。この前千葉で釣った稲田があるんで、今日は稲田を食べます。ちょっと劣化してるかな。もう中は美しい。加熱用にして、これ炊き込みご飯にしたら絶対うまい。明日やろう。これうまいんじゃない？かなり。これをしゃもじってなかったっけ。でーん。彩りがあれなんで、皮もぶっ込んでみようかな。定番の中だとな、凝った料理はできねえから、まあそもそも凝った料理なんてできないんだけど、米の上に魚だけだとちょっとあれなんだ。うわ、彩り白、緑、赤、新潟のこのめっちゃうまい醤油、視聴者様にもらったやつ、めっちゃうまい醤油だから、無添加のとてもシンプルなお食事ですけど、いただきます。かぶめ。うん。稲田さんもうまい。うめえ。青さとか欲しいな。からやってるみたいなんで、もう7時ダッシュして入浴します。調べたらなんか夜も10時最終入浴で夜中の12時までやってたから、昨日普通に入れたっていうオチなんだけど、電話で確認しようとしたら電話出なかったからもう諦めたんだけど、ネットで調べたら普通に12時までって書いてある。ホテルランプ、なんと午前中は日帰り入浴やらなくなったらしい。どうしよっか、どうしても風呂入りてえな。きれい。通勤ラッシュですね。
これ自分用の食料。よいしょ。だいぶすっきりしたね、冷蔵庫が。コインランドリーに行って、その皿うどんがめちゃくちゃうまい店がそこにあるから。腕湯、足湯。あ、足湯でも入っておくか。ああ、気持ちいい。全裸で入りてー。富士食堂さん。皿うどん。緩みなし。いくらだろう。水曜は3時ってこと？今日は金曜だからやってる？6年の湯。しかも多分ガラス機だと思う。天国やなこれ。1時間以上寝ちゃった。
豆乳レアチーズケーキやってる。いろは島っていう島なんだか休暇村があって、そこの温泉は日帰り入浴が可能らしいんだ。海水浴場のビーチがあって、エギングしたりとか、そのビーチからサップで出港できるかなと思ったけど、いいねこの湾。ここでサップしたいな。釣れますか？アジですか？ああ、橋を渡ってきたらなんかトイレがあった。トイレ暗くて怖いな。夜中真っ暗かねこれ。こっから20分のところにある高島っていう島の道の駅に行ってみます。今までずっと佐賀だったんだけど、長崎県松浦市に入った。高島マグロ直売所。マグロが気になんなこれ。この道の駅良さそうだから明日の朝行ってみよう。傾きがこっちに傾いてるように感じたけど、キリンさんはフラットって言ってるからこのまま行こうって言ってる。今日風呂入って飯食って寝てただけだな。よく切れなかったなこれ。チンコ連呼しすぎだ。無限に酒飲めるわこれ。この高島はアジフライが有名らしいんで、明日ちょっとアジフライを攻めてみよう。でここの道の駅はなんかマグロがすげえうまいらしいから、それも買って明日の夜でも食べようかなと。ちょっと色がだいぶ怪しいけど、稲田さんのこの椅子に座りながらこの後ろ側にあるものを取るのってすごいストレスなんで、やっぱねこの辺にねメッシュとカゴとかゴムで固定するような収納が欲しいね。ちょっと、例えばティッシュとか後ろにあってるこれティッシュなんてめっちゃ使うから、一番取りやすいところにあってほしい。こことかね。高かったけど食べたい。マカロニサラダ。栄養満点じゃねえのこれ。本日のメインは昨日釣った人生2匹目の平正くん。腹側を刺身でいただこう。包丁の切れ味がやばい。めっちゃ脂出てきた。マサ出しが取れた。いただきます。カブめっちゃうめえ。今日はね、何もしてない。あ、そう。編集してたんじゃないの？編集は結構やった。そうだ。てかさ、すごいあっさりじゃない？そんな簡単に釣れる？いや、簡単ではなかった。あ、本当？夕方で帰ろうとしてたらいきなりよ、もう最後の最後で。いやーよかったよ。でも釣れて、平正の皮で出汁を取ってインスタントスープ。いいね。あと1分で米が炊けると。完璧だね。稲田の炊き込みご飯と平正の刺身と平正の皮の湯通し。サラダも作ったんだけど、サラダはもう食べちゃった。いただきます。醤油。
ただきます。うめえ。やっぱヒラマサってね、脂乗りつつ噛み応えもあるんで、旨味がすげえんよ。そこがすごい。ブリだと脂乗るとすげえ柔らかくなるけど、ヒラマサはね、コリコリ感がちょっと残ってるんよ。稲田炊き込みご飯。皮。全部うめえ。ヒラマサだしの卵スープめっちゃうめえ。これマジか。これはちょっとチートだな。結構物の置き場はね、改善の余地あると思った。本当。こっち側向いて座ってるからさ、背面にあるここにかけてあるやつすげえ取りづらいから、やっぱりね、このテーブルの両脇に頻繁に使うものを置きたい。いや本当にそれきついから。背もたれが高いんよ。すげえ取りづらいから。ティッシュここにないとダメ。いいねいいね。がっつりバシャバシャ洗うは無理。やばい、めっちゃ隣の車エンジンかけてるわ。耳栓すりゃ寝れるか。めっちゃエンジン音聞こえるわ。給水タンクが空になった。2リットルの予備が。もしかしてこっから漏れてるかも。これはもうコーキングしちゃったりしてやっちゃうしかねえかな。ここが漏れてたらもうどうしようもないね。いいな、これパックちょっとあっちにも駐車場あんの。めっちゃいいじゃん。原稿終焉の地。マジ何これ、何語原稿があったんだここ。すごいね。元がここに攻めてきたんだ。原稿ってのはもうなんか佐賀だっけ、この辺の人たちがなんか最強すぎて元が攻めてきたけどぶちのめしたっていう。であと嵐が味方したりして日本は守られたっていうなんか戦いだけど、それの場所にいるってのがちょっと鳥肌立つわ。高島ってそういうところなんだ。
であとアジフライの聖地っていうのがねすごい気になってるんで、この道はもうちょっとあっち行ったところに美味しいお店があるらしいんで後で行ってみたい。この高島大橋って2009年ぐらいにできたらしいんだけど、それまではここは離島だったっていう書いてありました。備前町から高島町、ここ駐車場なんだ。ここで車中泊一番良かったじゃん。今度来るときここに泊まろう、エブリィだったら。65% まで減った。まだ生きてる。エラ動いてる。アジ、サバ。1日経ったら半額になる。150円。サインいっぱいだ。アスパラうまそう。肉も安い。全部安い。この辺はお土産に良さそう。やばい、買いすぎかな。爆買いしてもうた。なんか10時からマグロの解体ショーやるらしいんだよな。何時 ?9 時半か。10時までちょっと待とうかな。マグロの解体とか見たいもんね。黒マグロです。黒マグロですよ。ありがとうございます。養殖の黒マグロやけんめちゃくちゃうまいですよ。はい。はい、ご覧ください。セクシーですね。大トロめっちゃ高いけど大トロをゲットしちゃった。絶対うまいな。来年のマグロ釣りの予習にもなったし。そしたらまだ早いけど飯のところに移動しようかな。待機中。もうすでに何人か車とバイク何台か入ってる。暑い。お姉さん渡していいこれ。いただきます。うまかった。俺が釣ったら刺身にしちゃうような尺アジサイズのアジがフライになってた。番漬けも食べれたからアジをひたすら堪能できた。最高でした。なんか海の色がいい。軽自動車スペースかな。めっちゃいいじゃんここ。海の家営業してんだけど11月にサザンオールスターズ流れて夏だな。あ、でもここめっちゃ浅いから頑張ればここでも出航できんな。めっちゃいい感じのビーチ。ここはめっちゃドリフトの跡があるから多分夜は治安悪いんだろうな。めっちゃ土入っちゃった。エギングだからここに
大鮭は行きましょう。間違いなく一番いいところ来たぞ。突端も突端。よいしょ。今日の風呂のことを全く何にも考えてなくて、調べたらこの島風呂がないから今日は風呂なしです。釣りに集中しよう。頭かゆくなっても。しばらくエギング用のリール持ってなかったんで、また前と同じやつをレブロスを買い、新しいの買いました。リーダー巻いてなかった。このボロッボロのエギ投げてみよう。いいじゃんこのクリップ。先端な上に追い風。久しぶり。めっちゃ浅いのもしかして。やっぱ最寄りの温泉が20分ぐらいで行けるんで、温泉行ってで、あと飲み水もないことに気づいちゃって、水も買って、それで夕方からもう一回釣りしようかな。高櫛温泉いくらだろう。9時から夜8時。ぬるぬるで最高の泉質でした。あ、かわいいやつがいる。何あれ。あれ潜った。最高の温泉でした。土曜でこの好き具合はちょっと異次元。ハッシュフックル入るかな。ギリだね。日の出遅い。多分6時ぐらいじゃない。よし、じゃあそろそろ釣りしようかな。イカを釣りたいんでね、今日は。餃子。いつでも炊ける状態にしておいて、でも食べようかな。もしかしたら J リーグでも俺が知らない監督で全茹で。ここの部分だけ刺身にしよう。
ヒラマサはちょっとでいいもんな。マグロがいるからね。でこの皮も今日も出汁になってもらうんで。今日の主役はこれなんですよ。この高島で養殖された本マグロ。全部は無理だね。半分にしよう。はあ、すげえ。油プリップリやな。油がにじみ出とるわ。衣替えしてんの？うん。今日も寒かった？あ、寒かったよ。やっぱ全然違うのか、じゃあ九州と関東って。これをぶち込むぞ。身の切れ端と皮。唐津の人は出身どこって聞いたら唐津っていうの？そうそう。佐賀じゃなくて。それは興味深いっすね。興味深いっしょ。うん。横浜の人と一緒だね。横浜の人神奈川って言わないもん。出身どこって聞いたら横浜って言う。浜松の人も出身どこって聞いたら静岡じゃなくて浜松って言うんだよ。シャキーン。もうだしを腹骨の身も多分全部食える。超スーパー高級本マグロとヒラマサのコラボやばい。ヒラマサちゃんと大トロ。あ、やべ、かけすぎた。じゃあまず本命の大トロちゃんからいただきます。油の味がうまい。今まで食ったマグロで一番うまいかも。これはヒラマサ。うわー、ヒラマサも負けてないよ俺。バランスが取れてる。この2つで。タンパク、旨味抜群、油ほどほど、油ブリブリ、超柔らか、異次元お刺身。醤油とかちょっとでいいもん。これめっちゃ分厚いの。うまっ。なんだこれ。これもうめえ。ヒラマサだしスープ。やっぱ刺身が一番うめえ、ヒラマサ。しゃぶしゃぶとか焼きとかもやったけど、やっぱ刺身がうまい。中骨の骨を全部取った状態のこの肉、めっちゃうまい。霜降りみたい。肉の部分と油の部分が交互にあって、めっちゃうまい。野菜は醤油なしでもね、味がするからめっちゃうまかったんだけど、一応醤油をちょっと垂らして、この醤油もうまいからね。カブがね、味がめっちゃするのよ。初めて知った。カブってこんなに味がすごいんだ。おにぎり完成。よいしょ。明日は風がないんでサップができそうで、ここは周辺に家がないから今膨らましても迷惑をかけないです。インフレート8にしよう。
9。あと点火プラグ新品に変えとくか。よいしょ。常に新品は1個大ジャケの中に入れてやんだけど、結構黒くなってる。新品の点火プラグに会場でやるの難しいんだよ。しゃ、新しいプラグを大ジャケに入れるようにこう入れておくと。あと重要なのは携帯を満タンにして放水にして持っていくこと。天候が急変することも。左半時だから予備の混合ガソリンを1リットル、これ視聴者さんにコメントで教えてもらったなんかアルミの蛍光管、これめっちゃいいわ。うちの娘はいつから芸能人に？やばい、12時半になっちゃった。さすがにもう寝ないとやばい。もっと寝たい。もっと寝たい。お、5時36。まだ真っ暗じゃん。真っ暗だったわ。もっと寝ていいってことだね。日の出遅っ。大きいかなっていう気がしますけどもね。あるんですね、それはね。単に言葉の問題。よいしょ。本当はエンジンマウントにつけられるようにしてたんだけど、エンジンマウントの部品がどっか行っちゃって、そうするか。水きれいすぎるな。これ砂に見えるけど石なんだね。水深チェック。まあまあ深い。結構深い。
の灯台のところ鳥山起きてきてんじゃん。お、食った。乗った。なんか変な。はい、エソちゃん。よし、坊主逃れた。ちょっと深いしジグにしてみるか。このジグならかじられないでしょう。じゃあベイトもちっちゃいから多分これマッチザベイトだとこんぐらいのキビナゴかなんかだった。お、食った。お、強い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 。特大エソか。特大エソか。あ？お、タイじゃん。ちっさ。しかしテムのやつでタイじゃん。え、これいただこうかな。鯛めしにしよう。これ絶対うまいわ。タイ釣れた。タイ久しぶりに釣ったな。めっちゃ流されてるし。お、乗った。海の支配者エソ。小魚追われてたんだけど、ああ、ここ水深ある。お、食った。なんだ、あ、エソかハタだな。ハタ希望なんだけど当たり方でもエソと一緒だったね。お、なにあー、なるほどね。ちょっとサイズアップしたエソですね。お、食った。エソ以外希望。この引かなさエソっぽい。赤いカサゴミニカサゴ大きかったら食べるんだけどな。かわいいかわいすぎるわ。ありがとうカサゴちゃん。あの辺なんか潮走ってるように見えるな。気のせいかな。期間ああ、これちょっと難しいな。ウニとかいたらやばくない？これとりあえずでも行けるところまで行かないとね。あ、ウニはいないか。流されなきゃいいんで。よいしょ。めっちゃ干上がったね。本日の釣果ミニタイ。よし。ああ、この後雨なんだ。松浦市雨か。曇りのち雨。これ急いで片付けた方がいいな。
しょ。すげえ、サラ決めたんだ。ニアサイドを狙ってるのは同じだったんですけど、少しボール高くしましたね。そうですね。こぼれてきた。開始2分先制カリアリ。いいシュートでした。追いつきましたミラン。妻も消えて会社も辞めて一人でずっと考えた。今度こそ幸せにするまっとうな父親になって金をしよう。今日から壱岐に渡ることにした。本当は九州の本土から直行で壱岐の沖磯に渡してくれるのもあったんだけど、疲れそうだなと思って時間に合わせないといけないっていうのがちょっと不自由。車ごと壱岐に渡ってジーソーを攻めてみようかなと思いました。ジーソーの方がやっぱ自分の行きたい時に行って帰りたい時に帰れるからいいんですよね。 2,3 日腰を据えて壱岐で釣り生活をしてみようと思います。夕方のフェリー予約したんだけど、ちょっとその前に気になる岬があるんで寄り道してフェリーターミナルに行ってみます。500円ぐらいって聞いたんで。でした。これも洗濯したいからな。日曜日で雨だからめっちゃ混んでるわ。ツーリスト A が空いてるね。
完璧に乾いた全て。乗船者駐車場か並べばいいんだ。すげえ混んでたな。日曜だから島からこっち来てて、週末こっちで過ごして戻る人が多いんだ。ローに入れる。本日は九州優先を取り付けましておめでとうございます。本線開番機の同時刻停止ご覧になります。およそ200メートル先、道なりに進みます。 Google マップ上だと海がめっちゃ綺麗だわ。このね、暗くて何もわかんないけど。着いたー。はい、真っ暗ー。広さもわからん。車がいた。もう真っ暗すぎて何も見えんわ。駅に着いた実感が全くないけど、何も見えなくて。平正ちゃんをあれします。あ、トマトとか食べよう。こんなサラダも買ったから食べよう。あ、マグロちゃんはあれしよう。平正ちゃんまだこんなにあるんだ。これもあれしよう。なんかヌメヌメしてんのなんだよこれ。なんでこんなヌメヌメしてんのこれ。これ使おう。醤油に溶かした味噌を塗りたくって炊飯器で同時調理。海くんに教えてもらったんだけど、味噌大好きなんでぐらい。もっといくか。味噌大好きだから。新潟の最強の醤油。生姜はないけどニンニクはあるわ。ニンニク入れよう。高島で買ったやつだね。小さいの3玉ぐらい入れる。シューン。しゃあ。ほらー、うまそう。やべえのできた。いい感じに熟成されてきた。厚めに。ペンペン。これをさ、ご飯入った。こいつで始めちゃおう。いただきます。まっ。大トロ。ジュワーって感じ。ジュワー。なんか今日もスープ飲みたいな。これと炊飯器同時にいけるかな。インバーターがエラーになる可能性もあるな。誰が何のためにこんな動画を？俺だ。ダメだ、動くとバレる。でもお客様がいらっしゃるの。何を考えてるんだか。そしてやりっぱなし。そうだ、クッキーが。それより話したいことがある。蒸発した水分がこれこの家ここに溜まって水に浸しお前らを尋問するようスープみたいになったんだ。のも俺だ。自分が殺したと宣言もさせてある。そんな映像、天下の警察が果たして信じるかしら。
まさ。昔書いた僕の小説に似たようなトリッいただきクがあったんだ。ます。さすが母さん。でも雑だ。めっちゃうめえ。これめっちゃうめえ。大成功。お客さんがいるからしばらく外に。レカごちそうさま。めちゃうまかった。着替えに戻ってたのか。高校の子。感触はあるね。意外と寒くもないんだけど、このまま寝てた。で、くるなさないっていうのをやっちゃったな。暑い。おー、こんなとこだったんだ。めっちゃいいじゃん。海目の前やん。猫ちゃん。僕も猫飼ってるんです。あ、そうや。はい。はい、あれね。あ、かわいい。この毛の色の猫ってほぼオスだった気がします。そうね。はい。玉あるわ。ゴリゴリ男の子や。あ、ライトもあるんですね。イルカがいるんですか？そこおるった。そこに。野生？曲芸しようよ。餌付けしてるってことですか？うん。観光客はそこでイルカショー見に来ようよ。いいっすね。何これ。ここはいいよ。こういう。何も言わんけん、誰が来たやつ。駐車場の反対側にトイレが。あ、洋式になったってこういうことね。もう11時前になっちゃったけど、小舟が浮いてる。こんな綺麗な海だったんか。南に進みます。レギュラー満タンカード使えますか？お疲れ様でした。おお、いいじゃん。巻崎園地入り口。ここはゴルフ練習場ではありません。水道発見。いいね。出るかな？出る。ほー。うわお。そこの磯も雰囲気あるな。ただこれじゃ先端じゃないんで、もっとあっちに風をかわす先端があるんで。草だなこれ。サンダルで来てもうた。綺麗になんか掃除してくれてる。6km 道なりです。およそ 600m 先、目的地です。水きれい。泳ぎてめっちゃきれい。おおおおおおお。
何これ、釣りし放題じゃんこれ。場所広いな。しかもでも風こう吹いてるからこっち側の斜面だろうな、やんなら。リーダーがもう擦れてガジガジになってるわ、この辺とか。はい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 。よいしょ。あそこでやろっかな。このタイドプールの裏を回って、1時半。ここはもう足元が深い。追い風いいね。うまみしみる刻み揚げ入り。さすがセコマ。ごちそうさまです。セコマって書いてあるけど作ってんのエースコックだった。 OEM ってやつですね。うまかった。やばい荷物水没してるし、あぶね。中身はセーフ。よかった。ボンポン来た時のルートが潮が見て塞がれちゃったから、その手前から登んないといけないんだよ。魚系ほぼなかったな。足場ほぼなくなってるわ。こっから登る。膝当てが必要だった。これもうほぼ満潮だけど、満潮になったらちょっと浸かりながらじゃないと向こう側行けないよね。明日の朝は満潮だから違う方の磯に行ってみようかな。めっちゃ銃声が聞こえる。ハエが元気だな。それか。あった。これだ。券売機は故障中。故障中の。明日から3日間お休みだって。松木よ。ここが一番栄えてるゾーンか。駅のローソン、充実の品揃え。迷ったら両方。痛恨のミスなんだけど、平正ちゃんこっちに入れちゃってた。冷蔵庫じゃなくて。やっちまった。今日マサしゃべやろうと思ってたのに、なんか匂うなと思ったんだ。
意外とまだ行けたりしないかな。外側を削いで内側はまだ行けたりしないかな。そんな絶望的な匂いではないんだよな。確かにツンとする匂いがするんだけど。ミニタイ、この子はね、鯛めし。外側を削いで、中はいけんじゃないこれ。1日だって常温で熟成したってことだよね、これ。ちょっとツンとするだけでさ、食べてみます。刺身は絶対無理だから、薄く切ってちょっとしゃぶしゃぶしてみっか。今度これ、ほうれん草茹でようと思ったんだけど、とりあえずこれ、だし。常温で熟成した平正さん。いただきます。醤油で。めちゃくちゃうまいじゃんこれ。まさしゃぶ。いやこれ諦めなくてよかった。まさしゃぶうまい。常温で丸1日放置しちゃったけどいけるのかいね、意外と。この後でも腹壊す可能性もあるけどね。ハエがこの車にたかってた原因も多分こいつの匂いなんだけどね。皮は切ってで醤油で。魚って1日放置してもいけるんだ。皮のところはかなり香ばしいけどね。ほうれん草も茹でとく。ちょっと傷んできてたから。もう今日もこれ。上に太陽ズドーン。鯛めし。うまい。平正だしとほうれん草の茹でた後のスープ、インスタント卵スープ。あれがうるさいな。うめえ。高い。6時。そろそろ行けそうだな。明るくなってきた。そこに釣りの人いるわ、一人。あ、隣の車の人かな。そっち側でやってんだ。やっぱちょっと浅いんかね、こっち側。陸地側の地形がなだらかだからね。多分海の中もなだらかなんだろうね。
ここだけ大丈夫そうだな。朝だからピンクだな。こっちの方が雰囲気あんな。一旦撤収。なんかダメな気がする、ここは。焼酎でも買っとくか。焼酎ハイボールするか。どこ行けばいいんでしたっけ？あっち。すげえ。試飲もできる。ワールドセレクションゴールドアワード。魏志倭人伝に記された国。上についてんのこれおちょこですか？おちょこですね。面白い方だけついています。ああ、ここ。生き焼酎爆買い。生き牛乳もあるじゃん。背切りってのは初めて見た。無理な安い。ここともう一個仙石荘っていうところが昨日の朝キャンプ場で会った地元の人がおすすめしてたんで、ここに来てみました。日帰り入浴が4時までだから今このタイミングしか行けない。カレーちょっといいじゃん。生き牛カレー、千年姉妹湯の花、硫黄と鉄分が入ってるんだ。気持ちよかった。気持ちいい。サーフィンできんだ。明日波みたいなのもしかして。今日の宿、キャンプ場。これで行こう。先制ゴール。前半の31分。
と味するかなこれ。キムチもう一本入れてもいいの？全入れしちゃおう。米をうらー、豚キム完成。いただきます。リーグ2でリーグワン昇格を勝ち取ってキーとなった昨シーズンのリーグワンは賛否がよごちそうさまです。ちょっとお伺いしたいんですけど、最近って平正って出てますか？明日って出船予定ですか？一人だと出れないですかね、やっぱり。昨日今日イルカ岬でやって全然釣れなくて、お願いしてもいいですか？金箔。ちょっと僕初めてなんでちょっとわからないんですけども、ゴヌラはわかります？はい。あ、わかりました。ターミナルの前ですね。6時で、はい、お願いします。これも出そう。もうね、3時過ぎぐらいに目覚めてずっとそわそわしてたんで、もう起きちゃいます。10時には寝てたんで睡眠はそこそこ。外の風がやばくて目が覚めちゃった。6時に集合なんで、こっから集合場所まで30分かかるんで、ちょっとコーヒー飲んでこの辺を片付けて、風が強いからちょっと寒さ対策をしといた方がいい。やっぱ当選を予約したら気合が入っちゃうね。釣りジャンキー聞きながら行こう。じゃあやっぱさっきのとこか。初めてすぎて分かんないんだよね、口で言われても。フェリーの待合所の前って言ってたんだよな。お、こっから乗るの。よろしくお願いします。さっき電話した時あっちの方行っちゃいました、間違えて。金箔というところに行きます。金箔。あ、そうですか。平間さん大きいですか？いや、肩あんまりはなかったもんだ。あ普通はね、ここから作るところでね、それ今一番先端のこうパラグランをずっとね、あそこにしようかよ。まだこれ上ですね。大体これ、こう、ずーっとね、しゃ。こっちないの。こっち。そこさ。ちょっと赤くなったらやっちゃうからよか。はい。頑張ってね。ありがとうございました。
頑張ります。いい人だな、あの船長。よっしゃ、準備しよう。みなぎってきたぜ。島貸し切りやばいね。ストラディックじゃなくてエンジンふかしまくってね、バンバンバンってほんなら朝一はレガートでしょ。こいつで行くわ。夜光グローだから多分これ暗くても。ケイムラか。こうやったらさ、光ったできるかな、ここ。なんか刺繍がするんだけど、これ魚さばいたら誰か。今満潮か。下げ潮をひたすら攻め続けるってことだな。2時に回収してもらうんで。あれこれ追い風じゃね？めっちゃ追い風じゃん。頑張れレガート。うらー、ルアーがどこにあるかわからん。あ、見えた。投げる方角はあそこ一択だよね。お、出た出た、食った食った食った。よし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 、食った。よっしゃ。そんなでかくないね。食った。なんだあんた。うわ、ちっちゃいヒラマサ釣れた。やったー、かわいい。リリースしよう。まだ先は長いから。お、元気に泳いでった。いやー、ちっちゃくても嬉しい。食う瞬間見えたもんな。早巻きじゃなくてこれで出たな。普通のジャークで。今のサイズだったら群れでいそうだな。でかいの来い、でかいの。今のでもドラグ出たからもうちょい締めるか。やっぱレガートいいね。20キロのモンスター来い。あそこに根があるね。臭いなこの辺。水が新鮮じゃない。あそこはタイドプールが新鮮そうだ。沖磯の中を乱眼する。あ、ここいいじゃん。釣れたらここに生かしとこう。そこが根があるから、あっちから投げたら絶対にそこに潜られるから。あ、ここも手前にやべえのあるな。どうしよう。これをかわさないといけないの。結構無理ゲーな気がするけど、あっち側投げてみようかな。じゃあしんどいな。いやー、ヒラマサ釣れた。嬉しい。人生3匹目はかわいいヒラマサだったね。あれぐらいが一番食べ頃サイズなんだろうけど。お、出た出た。食った食った食った食っ
わーしゃあ、小さい小さいサイズダウンか。でもこんぐらいのヒラマサ食べてみたいな。キープしたとさ。うわヒラマサだね。口が丸い。かっこいい。ヒラマサ。グルちゃん並みに可愛い。ほら、ここがあなたのお家です。やばいやばい。この辺に巻きつけておこう。1日でヒラマサ2匹釣るのは快挙だよ。初めてだ。この調子で釣っていけば化け物に出会えるかもしれん。お、ベイトがいる。ベイトが逃げた今。リーダーノーダメージ。あー、大きいの来てよかった。おい、大丈夫か。海水がフレッシュな方に移すか。ここにこっち来よう。いただきます。元気そうやん、あいつ。めっちゃ潜ろうとしてる。見た目は青物、中身は根魚ってる。正解だね。合ってるんだ。めっちゃ潜ろうとしてんな。おお、だいぶした。おお、すごい。だけやったらいいですな。2本です。2本。後ろにちょっと方がいいかもしれない。はい。玄関口でな。これお金。ですね。はい。間違いない。ありがとうございます。ありがとうございました。2、3日前まで結構釣れよったんですけど、昨日今日があんまり用ないですもんね。あ、そうなんですね。場所的には今日上がっちたとこが一番釣れよったんですけどね。はいはい。他平島とかよりはですね。はいはい。また来ます。ありがとうございます。あ、コーヒー置いてくれてありがとうございます。よし。
釣り具売ってるらしいんだよ。ここに洗濯物をぶち込んで洗濯乾燥できる。乾燥と洗濯がバラバラのやつか。あれ L のもあんだ。60分だから波あるね。ここ温床はぐちゃぐちゃだけど昨日ちょっと決まってたんだよな。おおびっくりした。魚をさばく間にこの子たちを乾燥させていただいて、よいしょ。というか1匹目のやつもキープしときゃよかったな。なんで逃がしちゃったな。あ、タイドプールがなかったからだ、あの時。これ内臓脂肪。ヒラマサってそういう生き物なのかな。あれは高速船かな。帰りは壱岐から福岡まで、福岡から新門司に行って東京九州フェリー。さあ、お待たせいたしますと、毛布の貸し出しを終了させていただきます。他に貸し毛布ご希望のお客様。これなんか行きの船と違う。福岡新門司から横須賀行きのフェリーに乗ります。ウエストっていううどん屋に行ってみます。昔海子と行ったことあるんだけど、海子福岡住んでたから。料金は630円です。ウエスト、うどんのウエスト。すごい。あ、天かす、カツ丼セット。880円、安い。やばい道に迷い込ん横須賀行きご乗船ですか？だ。はい、乗船券お持ちですか？はい、スマホで。 QR コードついてますか？はい。
収入。クロワッサンゲット。グルちゃんただいま。この泣き方してグる。ルちゃん。あ、グルただいま。かわいい。お、氷全然溶けてない。あね、氷に課金しまくってね、クーラーボックスで持ってきた。ハラミ美しい。グルちゃん。ヒラマサの刺身。こいつはヒラマサのあら汁。皮と身の間のこの部分がうまい、特にここになんか凝縮されてない。